赤バレオに感情移入しがち。どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日なんですが、遊戯王アーク5ワールドがね、遊戯王デュエルリンクスにも今年実装になるということで、今回はキャラクターの解説、こちらをねやっていこうと思います。前回ね、アーク5というアニメの世界観とか、まあ、どういう評判があったのか、なんで叩かれていたのか、なんでクソアニメと言われていたのか、そして私が、そうではないと思った理由について、そういうのを解説しますんで、よかったらそちらも概要欄に貼ってますんで、よかったら見てください。で、今回はキャラクターの解説です。早速やっていきましょう。アーク5に出てくるキャラクター、めちゃくちゃ多いんで、さっさといきます。まずですね、榊優也さん、主人公ですね、通称トマトと、呼ばれてましてですね、髪型が完全にトマトだからです。ザーク、まあ、要はラスボスみたいなもんですね。ザークの分離体でございまして、まあ、ザークの生まれ変わりみたいな感じですね。主人公今回4人いるんで。で、エンタメイト、オットアイズ使い、ペンデュラムデッキを使ってまして、で、エースモンスターは、オットアイズ、ペンデュラムドラゴン。まあ、通称、オッピーですね。オッピー。まあ、おっぱいとも言います。おっぱいと言ってるのは俺だけかもしれない。で、声優は、小野さん。これ、一人三役やってますよ、小野さんね。今回のこの作品。ユーヤと、ユーリと、ザーク。全部、同じ声優さんです。素晴らしい、小野さん。セリフ量多かっただろうね、これ。これ、大変だっただろうね。ちなみに小野さんめちゃくちゃ有名な俳優さんで、声優さんでございまして、ハリーポッターとかジョルノ・ジョバーナ、これ全部小野さんです。ハリーポッターとかめちゃくちゃ有名でしょ。これだから結構声優陣も気合が入っていたということですね。で、まあ、デュエルする目的は、彼がみんなを笑顔にするためにデュエルをしています。みんなを笑顔にするためにいろいろ悩み悩んで、デュエルするんで、精神面がすごい揺れるんですよ、すぐ。落ち込んだり、元気になったり、落ち込んだり、元気になったりということで、フリコメンタルと、言われていたらしいです。ペンデュラムだけにね。で、まあ、デュエルすると、なんかその、最終的にその勝ちそうになった場面で、レディース・アー・ジェントルメンって言い出すんですけど、まあ、これが価値格演出と言われていまして、まあ、通称煽り行為と言われていたらしいです。かわいそうに。でザークになりかけると、まあ、そのザークっていう、まあ、ラスボスっていうか、まあ、悪の化身みたいなやつがいるんですけど、そいつになりかけると怒りに我を忘れてしまって残虐なデュエルを行うように、なってしまう、まあ、通称これキラートマトと言われていました。これ闇落ちしたユーヤ君ね。でユートと、超融合するんですけど、ユートっていうキャラクター後で出てきますけど、ナスビって言われてるやつと超融合するとナスと合体するんでナスとラルと、言われていました。でヒロインのことをね常に思い続けるね優しい主人公なんだよ。これ優しい主人公なの。このねヒロインを常に思い続けて、まあ、ヒロインと抱き合ったり結構するんですけど、やっぱねなんか目頭熱くなるよね。でもこんなにヒロインのことを思い続けるね主人公像を描ける遊戯王っていうアニメ、僕は好きです。で決め台詞がありましてね、3つぐらい、まず、まあ、これデュエルリンクスに来た時に必ず言ってほしいのは、お楽しみはこれからだ。みんな言ってほしいですね、皆さんにね。でレディーズ&ジェントルメンっていうのは価値観で言ってください。でペンデュラム召喚する際は、揺れろ魂のペンデュラム、天空に描け光のアーク、とこれを叫んでいただければ、もうあなたも明日からペンデュラム使いです。榊優勝。さあ榊優勝さんに関してなんですが、こちらのなんか普通にふざけた格好しますけど、これユーヤのお父さんです。はい。で、声優さんマイケル・スコフィールド、一緒、プリズンブレイクのね。プリズンブレイクのマイケル・スコフィールドと一緒、声優は。でエンタメデュエルの生みの親です。はい。まあ要は息子にね、エンタメデュエル、息子もエンタメデュエルですけど、そのエンタメデュエルっていうのは彼が広めたものだと。でアークエリアプロジェクトっていう、まあ、要はプロフェッサーの、要はラスボスでもね、赤バレオっていうね、やつがいるんですけど、ハゲ。そのジェイソン・ステイサムさんの計画を阻止すべく戦っております、彼は。で、赤バレイジが作った次元転送装置っていうのを使って、まあ、4つの世界があるんでね、アークバイブは。この辺は前の動画見てほしいんですけど、4つの世界を行き来できる次元転送装置を使って霊を阻止するべく、先走って融合次元に飛ぼうとしたら誤ってエクシーズ次元に飛んでしまうっていうね、まあ、ちょっとね若干無能なところがありましてですね、まあ、Google 検索すると、榊優勝クズっていう風に出てきます。多分なんかその当時のデュエリストからこいつなんか元凶じゃねって言われてたんですけどね、もしかしたら。で、エンタメデュエルっていうのを煽りプレイと、視聴者から揶揄されているセコマにありましたけど、ちょっとかわいそうですね。でメンタリスト第5バレにね、相手の心理を読みながらデュエルするんですよね、素晴らしい。で一生この人帽子かぶってるんでね、室内では帽子を脱いでいただきたい、そんな風に考えてます。
で決め台詞、これめっちゃ汎用性高いんですよ。でも楽しかっただろっていうね。これ煽り台詞としての性能高すぎるでしょ。やばいよこれ。でも楽しかっただろってね言っとけば大体なんとかなります。はい、サバタリシンゴ。さあシンゴさんなんですが、屈指のネタキャラでございまして、僕たちが大好きな妖戦術家です。はい、魔界劇団っていうあのデッキにちょっと後半では変わるんですよね。 GX でいうところの、まあ、満場目ポジションでございますね。あの次期市長の息子らしいんですけども、まあ、そのお父さんが市長になったシーンは、アニメ内では描かれておりません。口癖は父さんに言いつけてやるです。でアニメ内の通算成績3勝8敗、勝率27パー、ヒックヒック沢渡さんの、まあ、4段活用がありましてですね、沢渡さんね、あの回を増すごとにどんどん進化するんですよね。まあ、進化するたびにネタキャラとか増すんですけども、沢渡、ネオ沢渡、ネオニュー沢渡、グレートスーパーハイパーストロング沢渡というね変化系がありますんで、まあそのありおりはべり今そがりみたいな感じで、覚えていただければと思います。はい、ネオニュー沢渡さんはセルフ BGM 使いでございまして、草笛が吹けるんですよ。このアニメのセルフ BGM 使いは彼です。カードをねすぐクズ扱いするんでね、多分ね優勢さんからは消えられそうです。達者のは大概口先だけでございましてね、まあなんだろうな、小物感がすごいんですよ。なんでファンからの人気は非常に高いキャラクターとなっております。赤羽レイジ。赤羽レイジはねプロフェッサーの実の息子で、あのアーク5の、まあ、海馬社長的ポジションですね。あのディファレントディメンション DD 使い、シンクロ、エクシーズ、融合、ペンデラム、全ての召喚方法を操るんですよ。なので流れるようなソリティアをします。流れるようなソリティアをしますね。ターンが長いで、キャラクター的には冷静沈着で頭脳明晰、ま、人格者っていう側面がありまして、ね、これね一番重要なポイントですよ。フォーさんと声優が一緒です。フォーさんと声優が一緒なんですけど、性格は全く異なりますんで、ファンサービスはありません。今作は今作が真面目に常に真面目にデュエルをしてます。登場する際に、ね、必ず足元からパンアップしてね、あのメガネが白く光るっていう、まあ、細かいあの登場シーンのなんかそのこだわりみたいなのがありますね。多分ね仮面ライダーに憧れてると思うんですよ。このマフラーがね、あの赤いマフラーがもうすごいトレンドマークなんですけども、マフラーの形全く変わんないんで、多分マフラーはあの形状記憶合金でできてると思います。はい、で基本ね裏方に徹してるんで、あんまりねデュエル多くはないんですけど、たまにデュエルするとバリ強いんですよね。バリ強いです。だから全部、僕の個人的な意見なんですけども、全部君がデュエルしたらこの世界の平和もっと早くね訪れたんじゃないかなと思ってます。赤羽レイラ。レイラちゃんね可愛いんだよね。あのレイジの弟なんですけども、まあ、本当の弟ではありません。コミュ障の、まあ、ショタなんですけど、コミュ障は登場当初のみで、後半の方はお前どうしたっていうぐらい喋るようになりますね。あの別人ばりにあのすげえ喋るようになります。で紛争地帯で拾われた孤児なんですけども、彼はね自我がないっていう、まあ、障害を持ってたんですよ。私と同じですね。私と同じ、コミュ障で自我がないっていうのは大体私と同じなんですけども、まあ、その自我が最終的に芽生えてくるというのが、まあ、作中で描かれております。で赤羽レイジと、まあ、ユウヤと、あとはあれだわ、あと月影っていう忍者にも懐いてまして、これこいつすげえチビでショタでコミュ障なんですけども、デュエルの腕前はめっちゃ高いです。めちゃくちゃ強い。で後半ねレイの魂が乗り移って、ザークの残り LP を削ってくれるんですけども、あのだから、まあ、要するにザークを倒してくれたのはあの彼です。実質的には可愛いです。 あとあのデッキあの書いてないけど、あのデッキはね遊戯王に実装されていない CC っていうあのキャプチャーなんかキャプチャーキャラクターどうちゃらみたいなデッキを使いますね。相手のモンスターをなんか写真で撮ってパクるみたいなデッキを使ってます。ヒイラギユズ。これ通称ピーチ姫と言われてるんですけども、まあ、今作のヒロインでございます。あのねエロいねエロい可愛い、レイの分離体でございまして、あのザークの分離体が主人公4シリーズでユーヤシリーズで、まあ、あのレイの分離体がユズシリーズっていう4人なんですけども、そのうちの1人で、まあ見ていただいたら分かる通り結構失敗なんですよね。失敗なんかねゼアールから結構失敗感があるあのヒロインが、まあ多分中学生だからなのかな、あの年齢が。で幻想使い、我々の大好きな幻想使いですよ。幻想使いエースは幻想の花火星ブルームディーバっていう、まあ、そこそこガキ役のモンスターでございまして、
こいつがね、このね、ゆずちゃんがね、誘拐されまくるし、どっか飛ばされまくるし、主人公たちをどっかに飛ばしまくるんで、通称遅延姫と言われてたらしいです。だからその物語、こいつが出てくると物語全然進まないから遅延姫と言われていたらしい。かわいそうにな。ヒロインでは珍しくね、シンプルにデュエルが強いです。デュエル強い。デュエル大体主人公のヒロインって大体デュエル弱いじゃないですか。強いです今作は。でザークの生まれ変わりである、まあ、ユーヤシリーズが近くに集まると、なんか飛ばせるね、右手のこのネックブレスレットか、ブレスレットを持っています。まあ、復活を阻止するため、まあ、レイちゃんですかね、もともとは。ユーゴ。ユーゴさんなんですが、まあ、通称バナナと言われていまして、まあ、これは主人公シリーズ、まあ、ユーヤシリーズの分離体、ザークの分離体 B ですね。シンクロ次元の、まあ、榊ユーヤみたいな感じ。エクシス次元にも榊ユーヤみたいなやつがいるし、融合次元にもいるんだけども、まあ、シンクロ次元の榊ユーヤみたいな感じです。でね、皆さん大好き、スピードロイド使いですよ、彼は。エースモンスター、クリアウィングシンクロドラゴンとクリスタルウィングシンクロドラゴン。世界一かっこいいよね。クリアウィングとクリスタルウィングめっちゃちゃかっこいいよね。このモンスター、早くデュエルリンクスで使いたいなと思ってるんだけども、シンクロ次元の、デュエリストでございまして、ライディングデュエルの世界線で生きてるんですよ、彼は。だから、いつもディホイール、バイクに乗ってます、彼は。人の話を、聞かないタイプでございまして、リンちゃんっていう、シンクロ次元の、なんだ、ユズちゃんがいるんですけども、ユズちゃんに片思いをしています。片思いなのかな、まあ、なんか、ちょっと相手も思ったか知らんけど、リンちゃんが、なんか、あんまりユーゴが好きみたいなシーンはあんまない。で、リンに似ている女の子に会うとすぐに抱きつこうとしますね。俺は好きですよ、そういう男子。結構ね、攻め気がある。だから、リンちゃんからすぐ膝蹴りを食らいます、彼は。かわいそう。だから多分、腹結構ね、いつもね、青技ができてると思います、はい、彼には。M 系ちょっと強いんでね、まあ、そういうの嬉しがってるかなと思うんですけどね。132話で、ユーリっていう融合次元の、ユーヤがいるんですけども、ユーリと合体して、ザークへの道を進んでしまう。まあ、セリフですね。有名なセリフはやっぱりこれですね。融合じゃねえ！融合だと。何回発されたんだろう。なんかもう死ぬほどこのセリフ発されたんで、もうなんか何回の発したかわかりませんが、まあ、まあ、2、30回は言ってるかな。はい。このセリフ。だから、まあ、融合ごっこしたかったら、融合じゃねえ！融合だって言っておけばいいです。はい。リン。リンちゃんなんですが、これシンクロ次元の、まあ、ユズちゃんみたいなね、もんでございまして、ユーゴの幼馴染ですね。まあ、おかんみたいな、立ち位置で、どっちかっていうと。で、レイの分離体でございまして、デッキはですね、ウィンドウィッチ使い。風属性魔法使い族っていう、ちょっと、若干珍しい、モンスターを使ってまして、エースは、ウィンドウィッチ、ウィンターベルとか、ウィンドウィッチクリスタルベルっていうモンスター。コモンズ、ファイブディーズワールドじゃなくて、今回、シンクロ次元っていう、また別の世界なんですけども、出てくるのはアークファイブで、コモンズとね、トップスっていう、2つにね、階層が分かれてまして、コモンズはどっちかっていうとスラムみたいな感じで、トップスっていうのは富裕層みたいな感じで、格差社会ができてるんですよ、シンクロ次元では。で、そのコモンズ、まあ、要は、低い方の階層ですね。の出身で、ユーゴとずっと一緒にデュエルの腕を磨いてきたんですけども、まあ、ユーリによってね、融合次元にさらわれてしまうよっていう悲しい、ストーリーの、まあ、幕開けとなってます。で、結構気が強めですね。気が強め。ユズちゃんとかセレナとかってすごい気強いんですよ。ユーゴにね、再会した時、まあ、融合次元に行くと再会するんだけど、再会した時はプロフェッサーの右腕的な科学者、ドクトルってやつがいるんだけどさ、ドクトルによって脳内にパラサイトフュージョナーをね、寄生されてまして、ユーゴを襲う。まあ、要は裏切るというか、そういう描写がありますね。得意技、膝蹴りです。得意技、膝蹴り。リンさんの膝蹴りはですね、こうなって、こう来て、で、こうなります。シンプルに食らいたい、俺は。徳松、長次郎。長さんはね、皆さんもよくご存知なんじゃないですか。エンジョイ系デュエリスト、過去迷惑。っていうデュエルスなんですけども、まあ、通称エンジョイ長次郎と言われてまして、カーディアン使いですね。花札。デュエルリンクスにもこれ来てますね。エースはカーディアンの闇思考っていう、デュエルリンクスにはまだ来ていないモンスターでございまして、エンジョイって言いながら自分だけエンジョイする、デュエルスをする、非常に迷惑なやつであると。もともとは、コモンズの希望の星で、まあ、デュエルを楽しむ人気デュエルストだったんですけども、トップスに負けすぎたことによって、イカ様に手を出してしまうと。ということで、牢獄行きになってしまいました。
ゆうやとのデュエルで昔の自分を思い出してゆうやたちの脱獄時には仲間になって一緒に脱出します。まあ、結局は仲間になるということですね。で、超恋恋っていうマジで犯罪カードをすぐ発動しがち。このカード強すぎてマジでやばい。デュエルリンク最高ねえかなと思ってます。そして長次郎の名言といえばこれですよ。デュエルとはすなわち人生なり。人生は一度きり。勝つ日もあれば負ける日もある。負けを恥じず勝って怒らず、すなわちレッツエンジョイ。これではあなたも明日からエンジョイ頂上です。ジャックアトラス、これね、アークライブにもねジャック登場するんですけど、 5Ds とは別世界の存在なので、まあキャラクターそんな変わってないけどね。ジャックが一応シンクロ次元 のデュエルキングっていう立ち位置ですね。まあ、ユーセイがいなくて、まあ、代わりにユーゴがいるようなイメージですね。で、アキがいなくて代わりにリンちゃんがいるみたいなイメージです。で、コモンズ出身なんですけども、デュエルキングになったことによってトップスの仲間入りを果たしているっていう、そういう描写がありますね。で、エースモンスターめちゃくちゃかっこいいです。レッドデーモンズドラゴンスカーライト、そして、レッドデーモンズドラゴンタイラントっていうモンスターがエースモンスターでございまして、本当にかっこいいんでね、これはマジでアニメ見てください。で、ゆうやくんのデュエルをね独りよがりだと、非難するんですが、最終的にゆうやくんが、自身で見出したエンタメデュエルっていうのを評価して、まあ、ゆうやくんを認めて仲間に入るっていう、そういうストーリーですね。でね、スカーライトが本当にかっこよくてマジでいきそうになるわ。これに関してはジャックかっこいい。5 Days World と違ってコーヒー飲んでサボったりはしません。真面目にデュエルをしています彼は。はい、この作ではね。クロウホーガン、クロウも出てくるんですよ、アーク5は。5Ds とは別世界 の存在になってまして、だってクロウはね、コモンズのデュエリストでございましてですね、まあ、エースモンスターはアサルトブラックフェザーモンスター、もうデュエルリンクスにたくさん実装されているライキリとか、ソハヤとか、オニマルとか、あれ全部ね、アーク5で出てきたモンスターなんですよね。で、ジャックとかクロウは 5Ds ワールドの関係性ではちょっとなくて、ジャックっていうのは、まあ、要はトップスの世界に染まりきったと思ってるんですよ、クロウはね。だからジャックを若干軽蔑している側面もあります。はい。で、 5Ds ワールドと性格があんまり変わってなくて、クロウ自体は、貧困なコモンズの子供たちのために日々走り回ってるっていう優しいお兄ちゃんみたいな感じですね。ライキリーがアーク5で大活躍してるんで、ライキリー大好きな方はね、ぜひね、アーク5のクロウ回を見てほしいなと思ってます。シンジウェーバー、シンジさん来ました。シンジさん、自称革命家広角とやべえな、自称革命家って。クロウの仲間で僕たち大好き B フォーススカイです。 B フォーススカイ、エースモンスターは、B フォース決戦のビッグバリスタと、B フォースコマキューのハマ、かっこ仮面ライダーカリスね、仮面ライダーカリス、完全に一致。老いたちで、トップスからほんとひどい仕打ちを受けてまして、借金の方になんか住む場所が消されたりとか、あとカードをトップスに奪われたりとかなんかしてるんで、結構ね、まあ、今作の中でもかなり暗い過去を持っている人間と言っていいでしょう。トップスに強い憎しみを持っていまして、その怒りをいつかトップスにぶつけようと画策をしております。革命分子です彼は。とにかくトップスに対するね革命を起こしたいんですよ彼は。革命、俺は革命をしたい。で、レイラにねお菓子を分け与えたことから、恩人と、レイラからは思われています。シンジ・ウェーバーさんの名言めっちゃかっこいいんですよ。さあ革命ののろしは上がったぜ、立ち上がれコモンズ、俺と共にっていうデュエルリンクスに革命を起こそう。ジャン・ミシェル・ロジェ、こいつはですね、まあ悪の親玉みたいな感じなんですけども、チェスオタクの治安維持局局長、5Ds ワールドでいうとこのゴドウィンみたいなポジションですね。治安維持局局長ですけど、治安を維持する気は一切ございません。元プロフェッサーの手下、まあ、融合次元のね、悪玉プロフェッサーの手下なんだけども、自分の王国欲しくねってなって、シンクロ次元に来たっていうやつですね。はい。だから、まあ、プロフェッサーの、まあ、なんだろうな、仲間ではないっていう感じ、実質。で、融合デッキの使い手でございまして、デュエルはね、作中1回しかないんだけど、エースモンスター、アンティークギアデビルっていうモンスターで、これ結構強くてね、バーンダメージ与えて、さらに戦闘で破壊されないっていうモンスターなんで、結構強い。リンクスにも早く来てほしいなと思ってるタイプのカードですね。で、自分の手足としてセルゲイっていうなんかクソマッチョ人造人間がいるんですけども、そいつを操って、おります。世界を自分の思うがままに操るべく、ありとあらゆる悪の手を尽くして、ゆうやくんたちの邪魔をしてくるっていう、まあ、そういうキャラクターですね。
基本的にでもね、そうは言いながらチェスしかしてません。基本的に、はい。ユート。来ました、ユートさん。通称ナスビと言われてまして、エクシーズワールド、エクシーズ次元の、ユーヤシリーズ、ザークの分離体でございますね。世界一イケメン。世界一。この顔に生まれたかった、俺は。かっこよすぎる。で、ファントムナイツスカイでございまして、エースモンスター、ダークリベリオン、エクシーズドラゴンです。かっこいいよね。リュウさん、このシリーズで出てきたモンスターなんて、これ一番好きです、これ。ダークリベリオン、エクシーズドラゴン、ダリベ、通称。反逆の組織、レジスタンスっていう、組織のメンバーで、で、レジスタンスっていうのは、アカデミアを倒すための組織ですね。で、37話、結構序盤でね、ユウヤくんと合体しちゃうんですよ。超融合しちゃうんですよね、ユウヤくんと。で、その際にダークリベリオンをユウヤくんに託して、で、デュエルに笑顔っていう、シーンが、すごい熱いシーンがあるんですけども、そのシーンが、それ以降、何回も、放送されるんですよね。デュエルに笑顔っていうシーンをね。なので、ファンからは、笑顔ボットと、言われています。かわいそうに。ダリベさん、かっこよすぎて、マジで結婚したい。ほんとかっこいいの。ダリベ。マジで見てほしい。デュエルで、笑顔を。みんなの、未来に、笑顔っていう、このシーンが本当にしつこいくらい放送されます。笑顔ボットオッツ、黒崎駿。黒崎駿さん、通称アンダーグラウンドの帝王と呼ばれてまして、これね、人気キャラクターなんですよね。アーカイブではレイドラプターズ使いでございまして、エースモンスターレイドラプターズレボリューションファルコン、レイドラプターズアルティメットファルコン、ランクアップマジック各種でございます。原作では、アニメではね、ユウヤの次にデュエル数が多いです。はい。で、極端な融合アレルギーを持ってまして、自分の世界、まあ、エクシーズ次元なんですけども、エクシーズ次元をぶっ壊した融合モンスター使いをね、憎んでおりまして、融合カードを見ると、顔が豹変してしまいます。はい。で、毎ターン、ランクアップマジックを引くっていうチート能力を持ってるんですよね。どんだけランクアップマジック引くっていう、これデッキの中50枚ぐらいランクアップマジック入ってんじゃないかなっていうぐらいランクアップマジック引いてるんで、もう息を吐くように毎ターンランクアップマジックを打ってきます。めっちゃ強い。常にね、何かに切れてるんですよね。精神的に大丈夫かなっていうのがありまして、まあ振動がちょっとたたってる感じがあるんでね、まあ、ユーマ先生にね、天才カウンセラーと言われているユーマ先生に見てもらった方がいいかなと思ってます。で、彼の、有名な事件はね、ハラパンっていう事件がありまして、ユズちゃんに初めて会った時に、自分の妹、ユリってやつがいるんですけど、ユリちゃんと勘違いしまして、なぜユリがここに、いや、ユリって言い出して、おまわりさん、こいつ変態でーすって言われて、バンうっってなって、こいつはルリではないっていう。ユートに腹パン一撃されて気絶するっていうシーンはめちゃくちゃ有名です。腹パンおじさんと言われています。別名ね。カイト。カイトさんも、アーク5に登場します。ゼワルワールドとは別世界のカイトさんですね。使用デッキサイファーです。サイファー。エースモンスター、ギャラクシアイズサイファードラゴンっていうモンスターで、ギャラクシアイズフォトンドラゴンだったんじゃないですか。アーク5じゃん、ゼワルでは。アーク5になるとサイファードラゴンの使い手になってます。で、アカデミアへの強い憎しみで動いています。彼もね、エクシーズ次元を壊されてしまった、被害者でございまして、家族をアカデミアに全部カードにされたっていう憎しみで動いています。なので、ハルトーっていう名前はね、出てこないんですよね、今作ね。はい。だから、弟がいるかどうか定かではありません。で、デュエルモードフォトンチェンジしません。これがね、残念だったね。やっぱね、デュエルモードフォトンチェンジはしてほしかったわ。まあ、別にいいけどね。で、性格は、ゼアルワールドとそこまで変わってはいませんね。実質的には。ちょっと顔が若干と険しくなってる感じはありますけども。性格変わってません。当初は、ユウヤくんたちに敵意を剥き出しだったんですけども、すぐ仲間としてね、信頼してくれるんで、まあそこは安心ですね。で、116話のね、サイファーとネオサイファーの攻撃シーン、マジでかっこいいから。一回見て。黒崎瑠璃。黒崎瑠璃さん、レイちゃんの分離体です。はい。だから、ユズシリーズ。って言われている、エクシーズ次元のヒイラギユズですね。黒崎駿の妹っていう、キャラクターでございまして、リカルリュスケニアみたいな、LL 使いと言われている、風属性長寿族のレベル1エクシーズテーマを使ってまして、エースモンスターは、LL アセンブリーナイチゲールっていう、結構ね、外役できたんですよね、これ。なんかダイレクトできるみたいなデッキなんで、成果が押してるんですけども、結構デッキは外役よりと
ドクトルっていう、プロフェッサーの右腕 あの博士みたいなやつがいるんですけど、そいつにパラサイトフュージョナーをこいつも埋め付けられてまして、リンちゃんみたいな感じでね、まあ、ジョジョで言うと肉の目ですよ。肉の目を植え付けられていて、だから、あ、なんだろう、あの襲います、我々をね、主人公たちを。でルリはね、ユズとかと比べるとね、おしとやかでおとなしめなんで、なんか可愛いです、キャラクター的には。ちょっといただけないところは、お兄さん、シュンさんですね、黒崎シュンさんの目を盗んで、ユートとちょめちょめをしてるんですよね、彼女は。多分ね、雰囲気、原作見た感じ、多分キスまでは言ってると思うわ。うん、多分ね、まあ、セクロスはしてるか分かんないけど、キスまでは多分言ってる、さすがに。このシーンですよ、このシーン。俺はね、こう思った。おい、ユート、そこ変われ。ユーリ、2に来ましたね。アーク5界のベクターですね、一応。通称紫キャベツと言われてまして、こいつも一応主人公シリーズ、融合次元の榊優也ですね。ザークの分離体です。はい。デッキプレデタープランツ使い、僕ら大好きですよね、プレデタープランツ。まあ多分ユーリが来たらどんどんプレデタープランツは強くなっていくと思うんですけども、エースモンスタースターブベルムフュージョンドラゴン、かっこいいよね。エースカード超融合、超越融合、いやまあ、超融合のイメージが強いですね、彼は。だから人のモンスターをパクって超融合、したりとか、していくということですね。で声優さんは、ゆうやとの時も言ったように、一人三役でやってますんで、ゆうやと同じです。でプロフェッサーの指示に、まあ、忠実なアカデミアの戦士でございまして、結構ね、デュエルタクティクス高くて、適当な雑魚に、融合次元 の雑魚に配られるアンティークギアストラクティックみたいなのがあるんですよ。なんか雑魚キャラクターに配られたデッキでアスカに勝っちゃうっていう、もうシンプルにデュエルタクティクスが天才。で、何を隠そう、顔芸枠です。はい、顔芸お兄さん。ユーリさんといえば顔芸で、アーク5ではね、一応ゲスキャラに入るんだけど、ベクターの足元にも及んでいないというキャラクターですね。でユーヤ VS 顔芸おじさんのデュエル中の、顔芸いくつか紹介します。こうなって、こうなってこうなると。うん、でもね、やっぱりね、叶わないんだよね。彼に通じるものがありますね、一応ね。でもね、叶わないんですよ。ほど遠いんだよね。プロフェッサー。赤羽レオ。プロフェッサーですね、通称。今作の一応ボス的存在でございますね。赤羽レイジさん。さっき、DD 使いのね、海馬ポジだった赤羽レイジさんのお父さん。で、アークエリアプロジェクトっていうのを、指揮していますと。でアークエリアプロジェクトってのは何なのかっていうと、全世界、全次元ですね。全次元を統一したいよっていう計画。で、自分が作った、これリアルソリッドビジョンシステムを、雇用者が作ったんですけども、この世界では、会話じゃなくてね。で、そのリアルソリッドビジョンシステムのせいで、なんか人々のデュエルに対する欲求が高まりすぎて、覇王竜ザークが生まれてしまったよっていうストーリーです。はい。なんで、まあ、覇王竜ザークを誰が作ったかって言われたら、こいつが作ったと言われても過言ではないという、まあ、そういう話ですね。で、娘レイがザークを止めようとしたんですけれども、まあ、その結果、レイちゃんが4分割されちゃって、4つの世界に分離されちゃって、まあ、ザークも4分割されたよっていう、そういう話ですね。で、そのレイが4分割されたことによる、悲しみを、癒そうと、要はレイを取り戻そうということで、リバイバルゼロっていう計画がありまして、これがレイちゃんを、もう一回融合させて、レイを復活させるよっていう計画です。はい。髪型も似てるしね。誰がハゲだ、やかましいわ。声優さんが、カジキさんと一緒です。はい。で、もともとは天才科学者だったんですけども、多分ね、心労型だったんでしょうね。髪が全部ありません。やっぱりね、プロフェッサーへの感情移入がすごくて、このアニメ。僕、個人的には。正直ね、こいつなんで、こんなことしてるかっていうと、娘にもう一回会いたいんですよ。とにかく、プロフェッサーはもう一度娘に会いたいの。だから僕にもね、娘がいるんですよ。気持ち、正直、わからんでもない。ラスボスっていうか、まあ、悪の親玉に感情移入してしまうってどうなんだと思うけど、まあ、大人になったらね、多分わかると思うよ、みんなも。セレナ。セレナちゃん、こちらが融合次元の、ユズシリーズですね。レイの分離体 D です。で、デッキ、ムーンライト使いなんですよ。やりましたね、皆さん、来ましたよ。エースモンスター、ムーンライト、キャットランサー、戦闘で相手モンスター破壊されず、なんか2回攻撃できるみたいなやつ。あいつですね。で、アカデミアの戦士ではあるんですけど、プロフェッサーの計画に背いて、一応、まあ、最終的には僕らの仲間になるという感じですね。
ただね、デュエルマシーンとして育てられてきましたんで、彼女は。なんで性格結構ぶっ飛んでて、なんか男の前でも平気で服を着替えようとしたりとか。あと名言ね、家族とはデュエルスのことじゃないのかっていう。なんか結構性格ぶっ飛んでるっていうか、まあ、ポンコツというかね。なのでファンからはポンコツ可愛いと、言われていました。さらにランサーズの、メンバーが登場するエンディングでなんか楽しそうにしている姿から、当時のファンからはヤリサの姫と言われていたらしいです。ヤリサの姫役さ、で納金らしくしてくれっていうテーマですね。ここ一点だけ、スカートの下にさスパッツはずるくない？それはずるいよ。周囲ソラ、ソラ君なんですが、融合事件からの刺客でございまして、まあ、裏切りますけどすぐね、デッキはね、デストーイ、ファーニマル、エッジインプ使い、エースモンスターはデストーイ、ヒザータイガーです。まあ、めちゃくちゃ人気テーマなんで、ご存知の方も多いかもしれません。まだデュエルリンクスには来てませんね。で、アカデミア出身で、敵のスパイ的な立ち位置で登場しますね、彼は。で、可愛いセリフとか、見た目は、まあ、猫かぶってるだけで、本性はゲス、でして、遊びでエクシズ次元のデュエルストを狩るっていうのが趣味の、結構やばいやつなんですけども、まあ、ただね、結局ね、結局ゲスになりきれない優しいやつでございまして、まあ、ベカ見習いと思ってるんですけども、最終的に釉薬に賛同して改心して、仲間になるよっていう、まあ、そういうキャラクターですね。で、ユズに融合を教えてくれた、ユズの師匠でもあるんですよ、彼は。なんで、まあ、ユズちゃんは、彼には頭が上がりません。顔芸が、得意でございまして、度肝を抜かれる表現っぷりなんですよ、彼。これが、こんな可愛い子が、これがね、こうなるんですよね。もうね、まあ、ゼアルで一応、耐性があるとはいえ、もう誰も信用できん。デニス・マックフィールド。デニスさん、これアカデミアからのスパイで、まあ、最初の方はなんかいいやつかなと一瞬思うんだけども、エンタメージ使い。エンタメージっていうデッキ使い。で、本書は、アンティークギア使いなんですよね。まあ、融合次元の、なんかその侵略するデュエリストたちは、実質融合次元なので融合デッキを使うんですけど、彼はどっちのデッキも使いこなせるよっていう感じですね。で、エースモンスターは、エンタメージ、トラピーズマジシャンとか、アンティークギアカオスジャイアント。これかっこいいんだよね。アンティークギアカオスジャイアント。まあ、敵のモンスターだけど、このモンスターを僕も好きです。で、いい人のふりしてるんですけど、融合次元からのスパイでして、元はね、榊優勝の弟子だったんですけども、まあ、本性は、スパイであると。で、最終的にプロフェッサーを裏切って、自分で自分のカードに変えて消滅するんですけどね。はい。決めセリフは、Show must go on! ですね。ちょっと、ルー大島みたいな感じですね。アメリカブレが入ってます、彼は。で、髪型が完全にショートパスタなんで、俺はショートパスタと呼んでます。で、片方だけノースリーブっていう、パリコレかなっていう、ジャケットを着ていますね、彼、いつも。天井員、アスカ。アスカさん、アーク5にも登場します。 GX とは、異なる次元のアスカさんでございまして、ただね、使ったデッキは同じ、サイバーエンジェル機械天使使い、エースモンスターサイバーエンジェルビシヌです。デュエルリックスでも確かイベントかなんかで実装になってた記憶ありますけど、あいつでエロさがアップしてるんですよ。インナーの黒がね、いいですよね。これはさすがに10代くんがいないんですよ、この世界ね。10代くんいないんで、これやりまくってんじゃねえかなっていう予想。まあ、経験人数ちょっと多そうだなっていうね、感じがしますね。で、融合次元での、まあ、優勝塾、まあ、優勝さんね、坂木優勝さんなんかその融合次元飛ばされた優勝塾っていうのを開いて、なんかその、アカデミアに囚われていた生徒とかをこうなんか引き抜いて、アカデミア、対アカデミア組織みたいなの作ってるんですけども、優勝塾の生徒でございますね。で、もともとはアカデミアに所属していたんですが、真相を知って逃げ出して、優勝のもとに身を寄せるっていう、まあそういうストーリー。とにかく胸がでけえ。そのインナーずるくない？立ちました。エド・フェニックス。エドさんもいるんですよ。この世界 GX とは別次元のあのエドでございまして、これね、デスティニーヒーロー使いです。はい、これカラバーズ。エースモンスターはね、デスティニーヒーローデストピアガイっていう、フリチェで相手のカードをあの攻撃力変動してれば破壊できるっていうカードなんですけども、これ結構来たら割と強いかもしれない。相手ターンにやることあんまないんだけどもさ、ヒーローってこいつ相手ターンに動けるんで、で、アカデミア軍、まあ、要はプロフェッサーの手下の軍があるんですけども、そのアカデミア軍の総司令官をやってるんですよ。だから一応、なんだろうな、悪の親玉の右腕みたいな感じですね。で、優勝と、ゆうやのお父さんね、優勝戦って、エンタメデュエルで負けて、優勝をめっちゃ憎んでるっていう、そういう、キャラクターです。
で、あのね、この原作と違う点があって、スマイルワールドっていうカード破ったりとか、優勝に負けるシーンが結構 GX のエドと別人すぎて、まあ、これがね、なんかね、エドのファンとか、あと GX ファンから叩かれた原因らしいよ。僕はそんなに気になったんですけどね、まあ、別次元の人間だと思って見てたから。で、ゆうやくんとのデュエルで、笑顔の力に屈してるという、笑顔の力ってなんだって感じだけど、笑顔の力に屈して、最終的にプロフェッサーを裏切って仲間になってくれるっていうキャラクターですね。ゾーク。まあ、問題児、ザークですね。ザーク。ユーヤシリーズ、いわゆるね、あのユーヤ、ユーリ、ユーゴ、ユーとの、あの4人が合体すると恒例になっちゃう。分離体4つが合体すると初めて、登場します。まあ多分最終版ですね。130話とか、そのぐらいですね。で、エースモンスター、覇王竜、ザークとか、あと覇王剣竜シリーズ。覇王竜、ザークが、本当にチート性能してるんですよ。まあカードの今回はちょっとあまり詳しく説明しないけど、よかったら効果見てみて。覇王竜ザクマジでチート。で、一人称が我です。どっかで聞いたと思いますね。はい。で、デザインがね、ちょっと雑コラチックでね、ダサいんですよね。俺、ダサくないなんか。なんか、胸にさ、なんか、方形のおちいちみたいについてるんですよね。ちょっとダサいなと思って、なんかもうちょいラスモスもっと価格しようとしたな、みたいなところはあるんですけども、これが、こうなって、こうなると。いう感じですね。はい。まあ、このラスボス、俺個人的には、あの、ゲスさが足りないっていうのと、あとラスボスがダセーっていうのぐらいかな、気になったのは。あとは別に普通に楽しんで、このアニメ見ていましたけどね、私はね。はい。ということで、キャラクター解説は以上でございます。いや、動画めっちゃ長かったと思うわ、多分これ、今回。喋ること多すぎて。てか、キャラクターが多すぎて。これでもまだ全然足りないですよ。まだ説明したいキャラクターいっぱいいるんですけど、これでも一応割愛しました。どんだけキャラクター多いか分かりますね、これね。ぜひね、一回面白いから、アニメ自体は見てほしいな、というふうに思っております。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。喋り疲れた。